ファンが選ぶシーズンナンバーワンの瞬間に三笘薫さんが選ばれる。ファンが選ぶ 22-23 シーズンのお気に入りの瞬間に選ばれたのは、薫の技ありゴール。1月29日に行われたリバプールとの FA カップ4回戦1-1で迎えた後半アディショナルタイムセットプレーで、グロスがペナルティエリア左に蹴り出す。これを受けたエスプピニャンが逆サイドにふわりと浮かせると、三笘が華麗なトラップ。打つと見せかけて冷静にワンフェイントを入れた後、素早く右足で流し込んだ。はい、大優勝。これはすごかった。技ありももちろんだけど、あの時間帯でのゴールだったからもうめちゃくちゃ興奮した。このゴールはウンダフさんのおかげですよ。コナテがファビーニョのマークついてるの受ける。ベルカンプ並みのタッチ。マジ、鳥肌だったわ。ミナンナがブルーロックだって言うから、5から見てみたらほんと、なぎだった。これマジでカメラすら騙してるのすごいよな。そんなん見たことないわ。